おはようございます、石尾です。宣告承知の通りですね、8月8日なんですけども、また来ましたね、ベルエアマックス本庄店。8月8日、今朝の気温が35度ということで、もう夏真っ盛りな今日この頃なんですけども、今まさに抽選が終わりましたね。今日入れ替え初日なんですよね、緑丼の導入初日で、まあまあ相当数100名強ぐらいいたのかなっていう中での80番。ただね、今日はまたどうせ開店からもう1時間あるいはもうお昼ぐらいになったらおそらくパンパンになりますんで、そこまでにやっぱり決着をつけなきゃいけないっていうのはもう過去の経験の中でも分かってますん で、今まではわりかしその1台目なりっていうところで結果が出てましたんでね、おかげさまでどうにかなってるんですけども、じゃあ今日80番っていう入場順で、じゃあどうするって話なんですけども、ちょっとね、一回朝から行ってみたい機種があったんですよ、あるんですよ。まあ見るたびに、あ、いいなってこう思いながら今までやってきたんですけども、今回ちょっと番号も番号なんで、まあ信頼方面厳しいだろうっていう中で、朝からちょっと前々から思ってたその機種に行ってみようじゃないかと思ってます。まあ何を打つかっていうのはちょっとこの後も入場ですんで、でまあそれはもう間違いなく多分取れると思いますんでね、うん、ちょっと策を講じてみようじゃないかというわけで、8月8日末広がりな今日この頃ですね、なんとかまた結果を残して帰りたいと思います。実践行ってきます。取れました、取れましたっていうか、実は結構もう埋まってるんですけど、一回やってみたかったんですよ。ここのマイジャグラーのこの回数の上がり方をね、一度ご覧になっていただきたい。僕のは昨日31の22、前日26の40、まあ最高49の51とかなってますけど、もうねいいんですよ、どこもかしこも。うん、でジャグラーがもうメイン機種だというふうに僕は思って見てきてますんで、一度ね腰を据えて打ってみたいなと思っていたので、今日入場順悪かったし今日かなというわけで行ってみようと思います。まあマイジャグラーなんでね、このゴーランプが映ってんのかどうなのかっていうね、心配あるんですけども、まあ高設定の購入割合っていう部分では、まあ、相当なものあるとお見受けしてますんで、ちょっとね今日はここでがっぷり4つの3000枚チャレンジをしたいと思います。ほらこれ映ってますか、田中さん、映ってますか、映ってますか、映ってる。ほら10ゲームだよ、なんかスタートある程度ね、いい挙動を示してくれれば、あーいいよ、もうこの状況証拠的にね大丈夫なんじゃないかと、32の34とか、色気のある回数がねもうあっちこっちに転がってんでね、
で、ジャグラーシリーズの中でもマイジャグラーはとりわけね、出馬戦の優勝ですから、なんかね、アイエムジャグラー系だとなんかやっぱまあその2000枚3000枚っていうところがまあ一つの壁なのかなっていう感じですけど、マイジャグラーに関してやっぱね4000枚5000枚というラインまで見えてくるんでね。でね、やっぱそのマイジャグラー置いてあってもやっぱその上の購入割合っていうところでやっぱりそのアイムジャグラー系には普通のお店だと劣るはずなんですよ。なんだけどこのベルエアマックス本庄店はね、ワンボックスこれも40台ありますんで、普通のお店のマイジャグラーとちょっとね空気が違う。で、朝10ゲームでレギュラーでしょ。もう今日これ内心よ、内心も勝った気でいる。昨日がすごい8000円回ってんだね。一昨日が7100で26の40。ちなみにそういう台がゴロゴロしてます。だからいろんな意味でゴロゴロしてんじゃないかと思う。っていうのを今までも見てて思ってたんですよ。あ、ここ一番むしろいいんじゃないかと。マイジャグの島ね。まあいい機会だ。もうやっぱり朝からねカチカチ君持って数えながら打ってるお客さんが多いですよ。これすなわちってことだと思うんだよね。まあ要は探し合いがあるということの表れですわ。よし、113ゲーム。ちょっとなんか朝から本物集がするぞこれ。一つね、まあ、いい店悪い店っていう言い方をしていいのかどうかちょっとどうか分かんないんですけど、まあいい店の部分でいうとやっぱりね、そのジャグラーがきっちりついてる店で、台数があってきっちりついてる店はね、そういう意味でやっぱそのすごくその営業自体が安定するんですよね。僕もねパチンコはやってみて思いましたけど、で僕がやってる店なんかはだからジャグラーがないから逆に大変だったりするんですけども、逆にまあジャグラーってすごくねその使う側からすると使いやすい機種、まあ頭がいいっていうのかな、要はその狙った数字に落ち着いてくれる、要はじゃあこれぐらい出そうと思ったらまあこれ想定の範囲内でやっぱ出てくれて、
じゃあこれぐらい利益を取ろうと思ってもまた想定の範囲内できちんと利益が取れてっていう、すごくね、要は言うことを聞いてくれるんですよね。要はじゃあいくらこう稼働がいいと言っても、思惑通りにやっぱこう動いてくんないと、なかなかそのお店ってね、台に対してね、お使いづらかったりするんですけど、もうね、ジャグラーがその5号機になってこれだけその認知されたっていうのの背景には、要はその使いやすさ、お店側のねっていう、その印象付けたっていうのがやっぱね、一つね、大きな理由としてある。要はじゃあそれこそ下が暴れちゃってしょうがない機種ね、このぐらいじゃあ今日利益を取ろうと思ったら、全然その意に反して大赤字になっちゃったり、ね、また逆に今日これぐらい出そうと思ったためにもかかわらずも全然出なかったりっていうのがやっぱこう続くと、いろんな意味でその構成点の投入率って落ちるんですよ。でまたそれがバッチリね、バッチリって稼働してるんだったらまだしもなんですけど、まあ、知っての通り言っても今それこそ1年ね持つ機種がそうそうないようなこのご時世でね、やっぱそういう、なんだろうな、でその機種を一つ使おうと思った時に、まあ、そういうお店側のその印象ってもうすごい大事なのよね。要は思うように通常だからコントロールできるのであれば、多少出しても後々ねきっちりその数字合わせができる。逆にその、まあ、稼働してる分にはまだいいですけど、じゃあこれが思った通りの数字に落ち着かない、もっと言うと稼働も割れちゃ割れてくるとでなったら、当然お店は使いづらいっていう認識になっちゃいますから、その点ね、こう市場を見渡してみて、未だにね、だからなんやかんや僕だからそのジャグラーっていうのが一番じゃないのかなと思うんですよ。お店にとっても、うち手にとってもね。っていうジャグラーがだから、これだけ台数あって、これだけ稼働してるっていうのはね、すごくその営業噛み合ってる証拠だと思う。とまたね、そこが軸がこう一本しっかりすると、当然ね、他の機種も多少冒険ができたりとか、ということにもつながってくるんで、ね、ジャグラがこうバチンってついてるお店っていうのはこういいなと思いますよ。いやー、これいよいよいいんじゃないか。今180ゲームだったけど、これで384ゲームで2-2、完璧な滑り出しよ、これ。多分投資せえのはね。おう、139ゲーム。123ゲームで2-3、これもう1000枚と言わない、もう下皿8分目9分目ぐらいの形になればもう多分大丈夫な台だわ。逆にだからもう1000枚とか簡単に乗っかってくれるようなら、うん、もう何の心配もない台なんじゃないかと、うん、まあ言ってもね、回せれば
どっかで余りますから、それに耐えられるぐらいの思いを持ってしまえば大丈夫なんじゃないかと思う。まあ事故らないのが一番いいんですけども、まあ、パッション事故はつきものなんでね、うん。